こんばんは。7月29日第144回しゃべくり松代です。今日は今年は大変梅雨が早く明けたんですけれども、戻り梅雨のような、蒸し暑い一日でした。さて今日のしゃべくり松代は、松代地区の民生児童委員が今取り組んでおります緊急時の医療情報キットについてお話をしたいと思います。ゲストをご紹介いたします。松代地区民生児童委員の宮林辰巳副会長、そして同じく副会長の田中佳代子さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずこの緊急時の医療情報キットという品物をまず見せていただきましょう。筒が一つと、それとマグネットシールと、そしてこの、カードですかね。3点セットでしょうか。はい、はい、はい、ありがとうございます。それでは宮林さん、この取り組みについて、まず目的ですとか、それからどんなものなのか、ちょっと教えていただきたいと思いますが、はい、私たち松代町民生児童院協議会は、松代町で一人暮らしの高齢者の皆さんの安心と安全な生活を守るために、この医療緊急医療情報ケースを作りました。それにつきましても松代町自治協議会、また松代町地区社会福祉協議会の協力を得て、65歳以上で長野市災害時用援護者台帳に登録されている方で、一人暮らしの住民約410名を対象に配布を行っております。緊急医療ケースには緊急安心カードをかかりつけの医者、また普段服用している薬、また緊急連絡先、それと各担当の民生員の氏名などの情報を書き込む欄が用紙にでありまして、本人並び民生員で協力して書いて、筒の中に収めておきます。この筒はどこのうちにもあります冷蔵庫に保管しておきます。また緊急カードが冷蔵庫にあることを示すマグネットねをドアに貼っておきまして、置いてもらうことで、緊急時に担当の民生員が不在なのでなどの場合にも、発見者や救急隊が必要な情報をすぐに把握でき、万が一救急活動に役立てるものです。緊急時にこのケースが有効に活用されるためには、地域住民の皆様の理解が不可欠です。皆様のご協力をぜひお願いいたします。また長野市の高齢者の率ですけど、長野市全体では 25.9、 松代地区におきましては高齢化が高くて 31.6% と年々上がっていってる状態でございます。はい、わ
りました、今回のこの情報のキットが、それぞれの、一人暮らしの方のいざという時に大変役立つといいなというふうに思うんですけれども、今安心カードというのの説明がちょっとありましたけれども、安心カードのもうちょっと詳細について田中さんの方で説明していただけますか。はい、私たち災害時要援護者台帳というものが ありまして、65歳以上の方を対象になっております。その中からお一人暮らしの方を抜粋しまして、この緊急安心カードをそのお宅へ持っていきまして、お年寄りの方と民生で相談しながら、お名前とかかかりつけのお医者さん、あとどんな病気をしてるとか、薬はどんな薬飲んでる、あと緊急連絡先などを書いてこの筒の中に入れておきます。本当はこれ使われることがない方がいいんですけれど、本当に緊急な時があった時にはこの安心カードを見ていただくことによって、対処がスムーズにいくと思います。この今お薬のね、どんなお薬飲んでるかっていうようなのも書くところがあったようですけれども、よくお薬はお医者様とか、薬局等で明細が出ますよね。そうですね。ああいうものを入れといていただいた方が、私にお薬の名前書くんではなくて、処方箋っていうかありますよね、はいはい、お医者さんで、はい、それをこの筒の中に入れていただくと、まず最近のものを入れていただくってことですね。そうですね。常に更新されますので、はい、その都度ここに入れ替えていただければお薬も間違いなくなると思います。そうですね。そうしますと、お年寄りがお一人だと、新しく入れ替えるとかっていうことがね、なかなかできるかなっていう心配あるの で、ね、その辺はやっぱり今後も民生委員さんがこう時々は時々はもう大体1ヶ月に1回はいつも一人暮らしの方は訪問しておりますので、はい、その都度どうしたお薬の名を書いたって、お話をしてみたいと思います。そうですね。これからまたね、配布をするだけではなくてその後のいろんなフォローも ね必要になってきますね。はい、そうですか。はい、それでは、配布をすでにもうね、されてはいると思いますが、その配布してみての状況とかお話しいただけますか。そうですね。私ももう配布あと1件残して終わるんですけど、行ったお宅のじいちゃんばあちゃんね、本当に、いや民生さんこういうこともやってるんですかなんつってね、まあ大変ですねなんつって言うんですけど、やはり素直にこの受け止められてね、理解していただきましてね、本当にこれがあると私一人でもし何かあった場合っていうね、そういうのでこれは入れておけば安心だっていうね、やはりこれ、使わなくても方が一番いいんですけど、やはりお年寄りが安心するということがね、結構良かったんじゃないかなと思います。田中さんいかがですか。そうですね。結構自治協代理の方でね、はい、見ていらっしゃる方もいて、なんでこれ冷蔵庫入れるんだね、来ていただいたのありがとうっていう感じでね、いろんなこと書き込むこともスムーズに、周知されてますので、はい、ありがたく思いました。そうですか。やっぱり何件かあると大変でしたか。私ね19件あるんですけど、はい、やっと15人なんですけど、はい、これはスムーズに書くんですけど、いろんなお話の方が1時間ぐらいして、そうするとその方だけじゃなくて、の方ちょっと今日入院したみたいだけどなんてね、他の情報もいただけるので、毎月は行ってるんですけれどもね、また新しい情報とかお話もできてとても良いと思いました。そうですね。はい、65歳以上の、お一人暮らしっていうことになると、割とまだお元気そうな方もおられますよね。そういう方たちのところへっていうのはなかなか民生委員という立場があっても行きにくいというか、心配はしつつなかなか行かれないっていうのはありますけど、こういうものがあると、そうですね、行くきっかけになります ね。そうですね。私も今回65歳になった人が長野市から来ましたもんで、はい、早速その災害時援護者台帳と、それと今度はこのキットを持って行って、私もう65歳になった、それでも一人でいてちょっと心配だからでね、これ本当に素直に喜んでっていうかね、安心、これある安心だなって喜んでいました。よかったですね。今回ねやっぱり松代町は一応松代町全体で取り組んだんですけれども、長野市全体としてはどうなんでしょうか、この取り組みは。話に聞くとまだ3、4
の地区が実施しているそうです。あ、そうですか。それでこの間松代町じゃなくて西南、ね、の地区の6地区の、研修会があったんですけど、それ松代でこれを持っていって皆さんに話したところ、西南地区の方の大分の方からこれをやりたいなんていう、ね、意見がだいぶ出てきておりました。そうですね、はい。確かお隣の千曲市ではもうね、市として全部取り組んでるとか、ね、県内で言えば軽井沢なんかも進んでいるんでしょうか ね、 うね、長野市も本当は市全体として取り組んでいただいて、いただけるときっと消防署の救急隊の皆さんなんかもいいですよ ね、 そうですね、市全体でやっていると、松代町行ったらそういうのがあったんだけれど、お隣の地区へ行ったら そういうものはなかったなんていうことに、ね、なりかねないですもんね。そうですね、もう本当に広くこういうことが取り組まれればいいなというふうに思いますね。今回はこの災害、緊急時の医療情報の話なんですけれども、その他に民生委員として日頃活動していて何かこんなことはというようなお話ありましたらぜひ聞かせてください。はい、私は私の地区では結構結構というか区の役員が12名ばかりいます。その結構私とは民生委員としてその人たちとお行き合いする、ね、機会があるので、その都度民生委員のは何をやってるのか、ね、どういう仕事をやってるのかということを説明して、結構今まで知らなかった人たちが、ね、民生委員の仕事の中身が分からなかったんですけど、話していくうちにどんどん、ね、分かるようになって、それでまたこういう協力体制にも入ってきましてね。そして今この緊急災害時要援護者台帳は区長さんも持ってるんですけど、みんな区長さんよく人数この災害あった場合この人の方に飛んでいくんだよとかね、そういうふうに立派に作ってあってね、私も感心しておりました。ですか。宮橋さんのところはじゃあもうすでに災害時要援護者のところの体制はできているってことですか。そうですね。あ、そうですか。じゃあ区の方でも取り組んでくださったんですね。そうです。まあ、それは松代としてはまだそんなに多くの区がやってあるわけではないですよね。はい、田中さん民生委としていかがですか。民生委はお年寄りだけじゃなくて、はい、民生児童委員ってありますので、はい、子どもとの関わりもとても多いんですけれども、はい、運動会に招待されたりとか、授業参加に行ったりとか、で今回は私ラジオ体操をね、朝6時半から子どもたちとするといろんな話ができて、また違った情報も入るので、ありがたいと思いました。あ、そうですか。確かにね、民生児童委員ですので子どもからお年寄りまで幅広くいろいろね、情報をいただいていろんなところで手助けができるといいですよね。はい、ただ民生委員の仕事っていうのは守秘義務、はい、ということが大きくありまして、ね、やっていることすべてを皆さんにお話しできないかったりとか、それから知っていることを、その個人のことのプライバシーのことは個人情報等は外へ出せないという、 そうですね、その部分でなかなか難しいところもありますよね。だからその辺が地区の地域の皆さんにもっともっと理解していただいて、 できる部分ではこうバックアップしていただいたり、またっていうふうにそんなふうに思いますけど、どうですか。そうですね、長野市の災害重要援護者台帳もみんな本人の同意を得てね、私たち活動してるんで、本人の同意のない人にはのはできないってことでね、残念なんですけどね。そうですね、はい、だから最近地区にこうアパートができたりすると、アパートの方たちっていうのはちゃんとこう地区にもお名前も登録しなかったりするっていうようなのもあるんですね。だからそういうところの人たちの対応っていうのはちょっと難しいところもありますね。そうですね。私もちょっとお二人ちょっと台帳上がってきたんですけれども、電話番号もないですし、昼間はとにかくいない、土日の夕方行っても連絡つかない、お手紙書いて店員の名刺のところにこうご連絡くださいって言っても連絡来ないんですよね。でも長いやね、今日はダメでもまた明日、またじゃあ2週間後っていうふうに、気長に、お行き合いできるのを待って、大腸は返さないでね、大腸作れるまで頑張ってやっていきたいと思います。はい、日頃いろいろご苦労あるお話もしていただきました。今日は、緊急時のね、
医療情報のケースの配布についてお知らせしていただきましたけれども、これからも民生委員の活動、それから地域の皆さんの福祉について、本当に影のお仕事なんですけれども、頑張っていただきたいと思います。今日のゲストは松代地区民生児童院協議会の宮林辰巳副会長さんと田中佳代子副会長さんでした。どうもありがとうございました。さて、ちょっと話題が変わりまして、もう一つ皆さんにお知らせがあります。実は今私のお隣にいる宮林さんなんですけれども、毎年スズムシをたくさん孵化させておられます。でスズムシ欲しい方に、お分けしたいというふうにおっしゃっておりまして、実は松代、市所内にありますボランティアセンターにすでにスズムシを預けてあるそうです。ご希望の方はぜひ松代支所内のボランティアセンターに、取りに行っていただけるとありがたいと思います。まだまだたくさんあるそうですので、ぜひ大勢の皆さんスズムシを飼って、リンリンという、涼やかな音に毎日楽しんでいただければいいかなと思います。で宮林さん、はい、まだまだありますか？はい、たくさんいますもんで、はいはい、ということですので、どうぞそちらもよろしくお願いいたします。今日はどうもありがとうございました。今日はね、あさってって言われる、はい、今ね、二本松さん、あさってって先行っちゃうんだよね。あさってって言ったの。あさって、あー、そう、あさってね、はい、やだね、もう、はい、ということで、はい、三田さん、はい、来週のしゃべくりバスケ、来週はね、145回、145回、はい、8月8日でござ、8月5日でございますね、はい、はい、パーソナリティは三田さん、私、ご苦労さんですね、はい、またやらさせていただきます。大変ですね、はい、で、中身は中身、ここにありますね、はい、子供に販売体験をさせた松代市場についてっていうので、ちょっとこの間やった、あ、そうです、その結果報告、はい、そういうことですね、はい、なるほど、すごい、はい、で、どなたに出てもらうんですか？ね、これは、ね、市場の運営委員長の、ね、内山さん、はい、それから企画委員長のね、茂田さん、社会福祉協議会、はい、そんな形で、はい、まあ、皆さんいろんな協力していただいたので、その中身をね、ちょっとお話しします。ちょっとちらっと教えてもらっていいですか？ちらっとだけ、ちらっと、どんな話ですか？ちらっとはね、何人ぐらい来たのかな、5000人ぐらい、最初ね、2500人って、あ、どうも数字があまりにもちょっとおかしいなって、うん、よく考えたら、よく考えたら250人、そんなことだったら250人、そうそうそう、2500だったら大量でもそれでも250人、すごいですよ、そうね、ワンワンしない、初めてだから、初めてすごい、はい、まあ、本当雲を掴むような感じの形でね、雲を掴んじゃった、はい、そうですね、もう終わる、あ、直前で雨降っちゃいます、ね、じゃあ三田さん、はい、じゃあ来週なんか雲を掴んだ話になるんですか？あ、そうですね、そうですか、今分かりました、じゃあ来週のしゃべくりますの素晴らしいね、はい、楽しみです、はい、はい、よろしくお願いします。それでは来週のしゃべくりますのどうぞお楽しみに。また見てね。